館をなんとか作り出しておばあちゃんのところへ行けることとなりました。今回は紅白出場というビッグニュースもあります。ちなみにおばあちゃんの家は山の中、台北からは車で3時間かかるんです。はあ、嬉しい。ほら、犬、あの犬、車の中に乗ってる。今まいたのでか、おばあちゃん、の中にいる。そして到着。わあ、近いの道わかる、ここ。一刻も早くおばあちゃんの元気な姿が見たいビビアン、その足はもう止まりません。ああ、ちょうよ、めちゃめちゃ強いや。ママやないな、アポレ、アポー、アポー、アポー、ごめんごめん、アポー、風邪治った？はい、少しなった。ももう歩けるの？はい。おー、すごいすごい、先月より全然歩けるよ。先月よりまた大丈夫ね、はい、もっと大丈夫ね。はい、一人で外出るの。本当？一人で大丈夫な？はい。あのね、おばあちゃん風邪ひいたから、これね、足のところ寒くないのように足早くなれる。これやつは、これ全然全然、これ美味しいケーキ、おばあちゃん大好きの、これ食べよう。今いらないの、後で。うん、美味しい。ちょっとだけ。おいしいね。あと、ベビアンは紅白に行きます。そうですか。おめでとうございます。しっかりしてね。わあ、ここのテレビ見れるかな？紅白の番組。わからないね。この山のテレビとあれわからない。まあまあ。泣いてる、泣かないで。異国の地で頑張る孫の姿におばあちゃんも胸がいっぱいに。一歩、一歩、一歩。ビビアンの紅白出場を祝いに親戚中の人たちが駆けつけてくれました。ママ、ね、ママ、ママの妹、おばあちゃん、ね、これね。これじゃない。これね。ちょ、まだ字もわからない。ママの、あ、お兄さんの奥さん。だから、ママ料理はすごく上手だよ。おいしい。ここでビビアンの紅白出場を祝い、激励会が催されました。おめでとう。ありがとうございます。おかげさまでありがとうございます。おめでとうございます。うん。わあ。这个是我们苗栗的那个。お酒飲みたい？ママと同じお酒強い。わー、やばい、大丈夫、大丈夫、いやー、怎么办了，不要紧了，没事。妈妈，怎么会怎么了？回れ回るタイミング僕の心を打つなんて言うなしか。久々の再会を心から楽しむビビアンとおばあちゃん。しかし楽しい時間はあっという間に過ぎるもの、刻一刻と帰る時間が近づいてきます。
给呀，回去了。那回去等你买给奶油，你的呢？嗨，等你买给奶油。开始吧，走。哇，过来了哟。哦，妈说可棒。秀珍，你干嘛又哭了？你看，你怎么看到你现在若辛苦你就你干嘛哭啊？阿姨，你干嘛哭啊？我是开心可以了。哈不是因为从小看到他大这样子，我真的。哈哈哈哭啊！你哇，阿姨你不要哭。妈妈，你们在干嘛？姨婆。姨婆说都是你先引起的了，你别掉泪就好了啦。我忍不住，舅妈，你们在干嘛？我被你们打败耶！我看你们，我都满头大汗。そしていよいよ帰ろうというその時。しっかりしてね。しっかりしてしっかりしてもね。お守りして。神保佑ね。神保佑吧。ありがとう。紅白歌合戦の成功を祈って、おばあちゃんからお守りが手渡されました。これでまたしばらくはおばあちゃんと会うことができない。そう思うと涙が止まりません。それでも最後は元気を振り絞ってリビオンは帰って行きました。ごめんごめんね。はい、しっかりやってよ。はい、頑張ります。はい、バイアポー。そして98年締めくくりの日。急に冷たくなってどこ向かれたり、なんでなんでなんで、どんなに台湾人史上3人目の紅白出場という大役をビビアンは見事果たしていました。その時海の向こうでは孫の晴れ舞台をじっと見守るおばあちゃんの姿が。ビビアンがふるさとを離れ一人でも頑張っていける陰にはこうした台湾の家族の温かい支えがあるからなんです。年女ビビアンにとって1999年はさらなる飛躍の年となることでしょう。頑張りますから応援してください。